よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お世話になります。よろしくお願いします。1年ぶりです。1年ぶりですよね、はい、そうだそうなんですね。前回熊の話、熊の話ですもんね、はいはい、そうでした。イノシシもそうなんだと思って今回も非常に楽しみで見たことありますか？いや、ないんですよ。まあ本当遠く、うん、イノシシかなっていうぐらいの、小鹿かイノシシかぐらいの距離感で、はいはいはい、何か藪の中にいるぞぐらいの距離感でしか見たことない、うん、実際私もまだ野生では見たことないんです。あの特に遠くでは、はいはいはい、うん、だって会っちゃったらブワーって来る、まあ、もちろん近距離とか向こうがこう何か気持ちが高ぶってる時はそういうこともありますけど、まあそれは熊と一緒ですよね。常にそういうわけではないっていう、そういう時、はいはい、もうそれもやっぱ基本稀なケースで、でもその稀なケースが起きちゃうと大きい事故になっちゃう。そういうことですよね。そういうことですよね、うん、はい、大丈夫です。はい、はい、いつでも。つまり個人的に車とこう、うん、イノシシなんかだったらどうなるのかな。いや、そうですね、車の方が大破ですね。それあの、やっぱ鹿との事故っていうのはやっぱよくありますよね、でそれと似たイメージでいいと思いますね。最近なくなりましたけど、はい、昔 SUV ってみんなこうグリルバンパーってついてたじゃないですか。あれってそのオーストラリアでカンガルーと当たった時に車が大破しないためにつけるのが流行ってファッション的になったっていう。そうなんですか。そう、もともとそういう、こう大陸でガンガン100キロとかで飛ばすじゃないですか。その時に野生動物とぶつかった時に車を守るためにやった。車を守るため。そうなんですよ。そうなんだ、うん、でもあれやっぱ形状がボコボコしてるから、はい、動物側はもうコッパみじんというか、だから対人に街中で事故が起きるとやっぱ危険、うん、致死率が低い。そうか。東北の森。この番組は森林研究整備機構の提供でお送りします。毎月第2火曜日のこの時間は森林研究整備機構の方々に身近な森林のお話をお伺いします。今月のゲストは森林総合研究所東北支所動物生態遺伝チーム長の大西直樹さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。大西さん、去年に続いての2回目の出演ということになりますよね。はい、去年もこの時期ですね、丸1年ぶりかと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。で、まあ、去年は確か熊のお話をいただいたんですけれども、はい、今日はどんなお話をしていただけるんでしょうか。はい、今日は熊に引き続き大きな動物であるイノシシ、うん、イノシシが、まあ、岩手県を中心に東北地方で分布域を拡大してるんですね、うんうん、このお話をしようと思うんですけど、はいはい、高野さん、実際野生のイノシシ見たことありますか？いや、あれがイノシシだっていうちゃんとした認識では見たことはなくて、すごい遠くで、うんうん、イノシシなのか鹿なのかも分かんないぐらい遠くで、はいはい、イノシシっぽい動物は見かけたことはありますけど。そうですね、やっぱり東北にも今までいなかったから、こう あれがイノシシだって最初から思ってないから分かんないですよね、多分ね。そういうことなんですよね、うん、多分、うん、でも県内でもそのイノシシが増えているっていうのはやっぱり聞いたことあるんですよね。そうですね、うん、ここ数年で一気に数を増やしていて、うん、農作物被害も増えてるんですよ、うん、そう考えるとやっぱりイノシシの数は少ないに越したことはないけれども、それを抑える術は今なくて、はい、じゃあどうしようかっていうことになるわけですよね。そうですね、やっぱりこの県としてもいろいろ施策をしてるんですが、まあ、やっぱりお金もかかる、人手もかかるというところで、まあ、なかなかマンパワーとかもついていかないっていうところかなと思います。いやー、なるほどね。まあもう本当我々にできることは、そのイノシシの被害がなるべく小さく収まるように祈るしかないっていうところですねさあ、ということですね。さあ、ということでこの時間は森林総合研究所東北支所の大西さんにお話をお伺いしました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。あ
OK です。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。またいろいろ原稿に悩むことしゃそれを引き出すようのが私の仕事なんで。さすがですね。ありがとうございました。いえいえ、こちらこそありがとうございました。いえ、そうなんだな。はい、いや、もうなんかもう辛いんですよね。そうそうそう、この話、この原稿作ってた時からそうなんですけど、こういうラジオですっていうイメージ、何でもないこういう例えばカフとかマイクとか、はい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 、あとまあ4時まで時間あればではあるんですけど、あの4時になるとあそこのオンエアっていうオンエアランプがパンってつくんで、確かにその瞬間をパンっていうのをちょっと持っとくと、隙間隙間にこう入れられるんで、確かに。